続きましてチーム円の皆さんです。今年で結成8年目を迎えられましたチーム円の皆さん、仲間が仲間を呼び、今となっては老若男女多職種のバラエティ豊かなメンバーで構成され、世代を超えて楽しめるチームとなったそうです。今年も暑さに負けず丸亀バサラ祭りを思い切り踊りますとおっしゃっていました。それではお願いします。皆様こんにちは。チーム円でございます。結成8年を迎えまして、いろいろなバラエティ老若男女揃えて皆様楽しませてまいります。今年もどうぞよろしくお願いいたします。それではチーム円いくぞ。おでこ
ありがとうございました。チーム円の皆さんに華麗な演舞を見せていただきました。ありがとうございました。